ロッティファミリー。本当だ、おこんにちは。いかがでしょう。結構うちの子はね。そうだね。3キロか。はい。足覚えてる。どう？そしたらさ。教えてあげるんだよ。教えてあげるんだよ。じゃあ開けます。お待たせ。はい、いらっしゃい。どうぞ。出る。はい。新しい家族。ルッチン。怖い？はい、こっちで、こっちで、こっちで。はい、こっちね。こっち。はい、こっち向いて、こっち向いて。はい、こっち。はい。はい、こっち、こっち、こっち。ルッティ。ルッチ、ルッチ向いて、ルッチも遊ぼう。ルッチ。かわいいね、ルッチ。ちょっと動きが機敏で怖いの、ルッチ。ルッティ。こっち向いて、こっち向いて。お兄ちゃんだよ、お兄ちゃん。お兄ちゃん。仲良くなろうね、ゆっくり。ゆっくり仲良く。はい、お尻くんくんしよう。お尻くんくんできた。はい、こう。はい、よくできてるね。すごいね、ちゃんとお腹見せてくれるね。ね。